方ですよね。のはずだけどな。これ聖都王国の文字。綺麗な水をありがとう。私たちの言葉を覚えようとしている。じゃあここはスパイの養成所ってわけだ。本気で言ってます？だよな。これじゃずさんすぎる。俺らの国じゃねえか、井戸掘り。ここの人たちが寄付したお金でできたみたいです。ほら募金額の詳細が。ここ敵の軍用炭鉱じゃねえのか。むしろ反戦団体の施設かもしれません。情報が違ってるけど、なぜだ。どこでどう食い違った。随分と下りましたよね。200メートル以上は下っているだろう。正確な数字を言われると途端に疲労が増してきますよ。炭鉱なら一般的に1キロ、場合によっては4キロ以上も掘り進めるものだ。この辺りはまだまだ玄関だよ。救急箱。やめてください。ゴケキク。説明を。さっきの人は軍人じゃありませんよ。おそらく徴用された民間人です。そうでなければこの状況で救急箱を持ってくるとは思えません。